はい、皆さんこんにちは。しげちゃんの歌唱レッスン講座のお時間です。今日は島津亜矢さん、夏椿、この曲をレッスンしてみたいと思います。まずはオリジナルキーをプラス4にしまして、私がワンコーラスでスタートさせていただきます。めく夏の訪れを教えてくれる一夜花、優しさだけを置き去りに、白い花びら夏椿、ぽとりと落ちました。こらえきれずに私は泣いた。獣みたいに泣きました。心のすべてを投げ出した。命を燃やす恋でした。はい、いい歌ですね。島津亜矢さんね、夏椿ってこう、あのシャラの木のことなんですね。シャラの木、平家物語のシャラ僧図のというのもありますけど、あのシャラの木のことですね。はい、今日はその夏椿、島津亜矢さんの曲だったらレッスンしてまいりましょう。まあ、この曲はですね、デビュー35周年の、記念曲ということの、第2弾なんですね。第1弾はまなじりでした。で、今回はその第2弾ということですね。それで、この夏椿というのは別名シャラの木のことですね。梅雨の時から夏に咲く花で、まあ、白い花、小さな花なんですけどね、これを咲かせます。まあ、この小さな花のぽとりと落ちた姿を見て、まあ、自分のこの命がけの恋に全てを投げ出したのに、やがてこう儚く散ってしまう姿と、まあ、ダブってるわけですね。まあ、そういう悲しい、切ない女心が表現できるといいと思いますね。で、メロディーの後半のあたりね、この獣みたいに鳴きましたというあたりがありますね。これもちょっと、詩はなかなかすごいですよね。獣みたいに鳴きました。まあ、このあたりに女の人の激しさというかね、人をはばからず泣いてしまうという女心が出てるんですけども、このあたりから非常に盛り上がってまいりますからね。後半とこのしっかりと気持ちも高め、歌唱の方も高めてって、歌っていただきたいと思います。とってもいい歌ですから、ぜひ皆さんしっかりと覚えてみましょう。レッスンはオリジナルキーで行っていますね。はい、それでは行ってみましょう。最初はちょっと低いですけどね、頑張ってこらえてみましょうね。夏の訪れを教えてくれる一夜花。はい、ここまで
しましょうね。色めくめく、色めく。このまま夏の、夏はすごいですよ、夏の訪れを。音のと、そして訪れの図、これは普天ですからね、伸ばしをしっかりと。ずれを教えてくれる、教えて、教えて、ちょっと強調してみましょう。得てくれる、落ち着いて、ドン。一夜バナ、一夜バナ、バナ。そしてまた繰り返しですね。優しさは色めくと同じ展開ですね。はい、それでは今度は優しさ入りますね。色めく夏の訪れを教えてくれる、一夜まな優しさだけを置き去りに、白い花びら夏椿、ぽとりと落ちました。白い花、これ一息でいきましょうね。このまま白いとしたまま、花びら夏椿、木は伸ばさない、テンポよく乗ってって夏椿までテンポよく、ぽとりと落ちました。ぽとりと、リを伸ばしてと、落ち着いてと置いて、落ちました。でいよいよこらえきれずのあたりから佳境に入ってきますね。それでは白いのあたりからもう一度やってみましょうかね。泣けを置き去りに、置き去りに、白い花びら夏椿、ぽとりと落ちました。はい、こらえきれずに私は泣いた。獣みたいに泣きました。はい、いいところでしたけどね、切りました。はい、それでは今度はこの辺からいきますよ。獣みたいに、みたいに泣き、素早くぐぐっと発声して、もう盛り上がっていきましょうね。ロングトーンですね。泣き、ま、まも心待ち伸ばして、まに乗っかって、ました。た、たはね、しげちゃんの歌をが上手になるための10箇条でも話してますけど、立ちつてとっていうのはやはりこのね、叩く音ですから、たーたーとなっちゃうとちょっとまずいですね。ですから加減しながら、たーとね、少し柔らかく発声できるように。そして、あの母音を入れて、たーと持っていくといいですね。で、まだ心の全てを投げ出したところで、まだこうね、なんて言いますか、安心できませんね。まだまだ高音が続きますから、心当たりも気を引き締めてしっかり入りましょう。はい、それではこらえきれずにからもう一度いきますよ。こ
れずに私は泣いた。獣みたいにしかと泣きました。心のすべてを投げ出して命を燃やす恋でした。はい、こんな感じですね。もう一度最初からやっていきますね。それで心のすべてを投げ出した。た、あ、お尻を下げますよ。た、あ、ね。ここらではテンポよく乗りながらね、積極的にいきましょう。心のすべてを投げ出した。落ち着いて、命を燃やす。そして最後、恋、ここから、でのとこね、恋で、ここはまあファルセット、裏声に持ってくる手ですね。でしたとね、綺麗にファルセットを使ってみましょう。はい、それではもう一度だけね、最初から最後まで言っておきますよ。まあ、とにかくね、最後のあたりですね、捉えきれずになったりから、どんどんこう、積極的にね、捉えていきましょう。で、最後、綺麗に恋でしたで締めくくってみる、ということですね。はい、それではご一緒にもう一度いってますよ。はい、広めく夏の音のずれを教えてくれる一夜バナ優しさだけを置き去りに白い花びら夏つばきぽとりと落ちました。はい、こらえきれずに私は泣いた。獣みたいに泣きました。心のすべてを投げ出した。命を燃やす恋でした。はい、こんな感じですね。いい歌ですね。しっかり皆さん覚えてみましょう。夏椿でした。